そして見事勝利したチームはロッテの額詰め合わせが贈られます。スタンドの皆さんもご自分のチームの旅をぜひお願いします。それでは挑戦者の皆さん準備よろしいでしょうか。早速いってみますよ。位置についてよーいスタート。さあ今日も始まりましたよ。このバブルバルーンにね、これもう一限定100円まず走っていったのはスワローズ。いい感じで出た賞金だ。ちょっと見た感じに言うとスワローズの方が風船が小さいように見えるけど、これは皆さん分かるでしょうか。さあ今スワローズが若干リードしているように見えるが、さあしかしハンデを映す。さあ配慮をしてくれるマリーンズファンなんだ。そして全力で走るスワローズファンの皆さんも大きな拍手をお願いしますよ。この後はさあファイナルダンスに走ります。さあこのままいっちゃっていいのか、このままいっちゃっていいのか、このままいっちゃっていいんでしょうか。マリーンズがリードしていきますが、このままいっちゃっていいんでしょうか。最初のコーナーを回ってさあどうなる。最後スワローズファンなのか。早いね早いね。さあどうなる。ここでゴー。見事勝利したのはマリーンズチーム。マリーンズチームにはロッテの株詰め合わせをプレゼントいたします。改めておめでとうございます。そして熱い戦いを見せてくれた両チームの皆さんに皆さんの気持ちを大きな拍手をお願いいたします。